任期満了に伴う西脇市長選が今日告示され、現職の片山昭蔵さんが無投票で3回目の当選を果たしました。無投票で3回目の当選を決めたのは、無所属で現職の片山昭蔵さんで、告示日の今日は市内の事務所前で出陣式を行いました。市だけじゃなくって、県、国、近隣の市町とまずは力を合わせないといけない。ポテンシャルがある西脇市、この西脇市が私たち皆さんが誇りを持っていただくことによって次の世代につながるというふうに思っております。片山さんは機械メーカー勤務や家業の繊維機械商社の社長などを経て、2013年の市長選で初当選、市役所新庁舎の完成などをアピールし、播州織など地場産業の活性化を進めていきたいと述べました。片山さんの他に立候補の届け出はなく、前回に続き2回連続の無投票で参戦を決めました。